会社大手日機とその子会社の社員だった。4人はアブダビで食事をした後、およそ200キロ離れたハブシャンにある仕事場近くの宿舎に向かっていた。到着目前での事故だった。市内から、そのガスプラント建設現場へと向かうハイウェイの途中で、事故に遭ったと。4人が働いていたのは日機が受注した世界最大規模という天然ガス処理プラントの建設現場。社内でも最重要の大型プロジェクトの一つだった。日機のようなエンジニアリング会社にとってはですね、例えばそのガスプラントであるとか、石油、化学プラントであるとか、石油精製プラントのような